向こうからチャンスが来ることはないんですよ。ほとんどの人はチャンスをチャンスだと思ってないの。思ってないでしょ？素通りしてるチャンスを。気がついてないの。それはね、問題意識がある人だけ。それがチャンスをチャンスだと思って、そこが問題だ。ひょっとしたらこれで不満足があるんじゃないかっていうふうに思った時がチャンスなんですよ。危機感を持って仕事をしないといけない。日本のね、特に大会社全部そうなんですよ。最悪ですよね。安定、安心、安全。こんなものないでしょ。世界中と競争はしてるんですから。それと真反対よ。競争は全く反対ですからね。で、その競争の中で勝ち抜かないといけないんですよ。生き残るっていうことは勝ち抜くっていうようなことですよね。全部ね、なんか安定的にふわふわっとやってたら生き残れるんじゃないかなっていうふうに思ってる人が多いですよね、これ。